皆さんこんにちは。海外のアプデ配信の告知を見たところ、どうやら、あのキャラが映っていました。はい、中国語版の告知ではイットとライデンが映っております。カンウが映っている場合は大体、声優さんの監督かなんかでいるのです。が、それ以外が映っている場合は復刻の可能性がかなり高いです。また、英語版の方にもイットが映っているので、3.2 で復刻したわけではないので、イット復刻は来年以上に濃厚です。いや、韓国の方にもイット映ってるな。ということは、来年とイットの復刻がかなり高そうということが分かった動画でした。さようなら。